山陽本線支持駅にて、新山口方面行きの FE210 系桃太郎の JR 貨物コンテナの通過です。この FE210 系桃太郎は、国鉄時代から走ってきた FE65 型や FE66 型電気機関車の置き換え機として、1996年から製造されています。導入当時、はじめに岡山機関区に所属する機関車であったことから、愛称に桃太郎と命名されました。現在では九州を除く西日本地区で活躍しています。変わりゆくグレーの JRF 中塗装の記録もお早めに。